はい、皆さんこんばんは。今日は2022年、12月31日大晦日ですね。今日は、我が家のおせち料理ということでねまあ言わなくてもいいんだけど、まあね、紹介しようかなってね。お寿司ね、立派なもんだ。これ数の子もあるし、カニもあるしね、ウニね、イクラ、鮭、タイ、エビ、マグロ、ホタテ、赤貝、素晴らしいね、本当にね。こっちはなんだ、こっちもあれだね、タイと鮭と、イカ、イクラ、ウニ、エビ、ホタテ、マグロと、まあ一通り揃ってるかな。これはまあ海鮮丸から今回は頼んだんですけどね。ね、立派なもんだ本当にな。次に行きますか。第2番目、これはお重ですね。よいしょと、はい。卵焼き、ほうれん草ね、クジラベーコン、これはなんだ、昆布巻きか。で、あと豚肉。ね、美味しそうだね。私は卵焼きが大好きなんだな。二つ目、よいしょ。これは、タケノコだね。カズノコ。鮭。きんぴら。あと小魚ですね。3つ目、よいしょ。3つ目、これはうま煮だね。人参ね、たけのこ、ごぼう、豚肉、かまぼこね、これは芋とこんにゃくと豚肉だね。次いきますか。次はオードブルね。卵焼き、わかめ、タコ、黒豆、ミニトマト、あとわらびだね。わらびとふきとね、これがうちのね、お料理です。次行きますか。次はですね、コーヒー羊羹ね。ちょっとね、美味しくないコーヒー豆を買ってしまってね。なんか使い道ねえかつってやったらね、コーヒー羊羹ということでね、作ってます。これも美味しいんだ、本当にな。次行きますか。はい、最後は毛ガニですね。ね、立派な毛ガニに、2匹いますね。やっぱり正月料理はカニだからね。ねえ、カニがないとやっぱり北海道ではちょっと正月迎えたって気にならないけどね。これで全部かな。これから紅白歌合戦を見ながらね、ゆっくり味わいたいと思います。またお会いしましょう。さよなら。